軽自動車から大型バス、トラックまで車両に直接印刷するという新しい選択。オートボディプリンター、最大13メートル、高さ3メートル、巨大なプリンターがデザインを正確に、そして美しく描き出します。従来のラッピングや塗装に比べ、自動制御による印刷で低コスト単納期を実現。車両はもちろん、看板やコンテナなど様々な素材にも対応可能です。表現の可能性をもっと自由に。オートボディプリンター沖縄上陸。